あとこのボディの幅もね結構重要ですね。ボディの幅が厚いと、僕なんかまあいいんですけども、女性の方とかね、こうやって腕を回した時にちょっと届きにくかったり、こうやってねなっちゃったりもするので、なるべくボディ幅も薄い方が持ちやすかったりします。でもあまりにも薄いとなんかね体が安定しなかったり、いろいろ体の支える視点がありますからね、なんか持ってみて合うやつが一番いいですね。まずはかっこいい、自分が見た目がいいなと思う楽器で、できれば小さいに持ってみて、あ、いいなって、まあ、最初の1本だけとりあえず持ってしまえば、その厚みとかですね、ここら辺のこのやっぱりこの押さえる場所もですね結構広かったり狭かったりするんですよ。この間がすごく長いロングスケールがあったり、これはちょっとね短いんですけどミディアムスケールっていうやつがあったり、もっとショートスケールっていうのがあったりですね、女性とか手の小さい方にはショートスケールがおすすめです。ショート、その名の通り短いですね。つまりちょっとだけこの横に行くだけでもこのフレットの幅が短いので楽に行けるようになりますね。ギターってなんかよく見ていただくと、こっち側はあれなんですけども、こっちで結構ねフレットの幅が広いんですよ。この4つ行くの結構ね難しいと思います。こうやって4つ行くの、手の小さい人とかですね、特に奥になったりすると。ですのでショートスケールとかミディアムスケールぐらいまでのギターの方が最初は抑えやすいと思います。よく F が抑えられないみたいなギターのネタではないですけども、よく言う方いますよね。 F ちゃんと押さえるところです。これ難しいですよね。まあ、F の押さえ方講座みたいに何回かしたことありますけども、 F が押さえない、そういう時はちょっとミディアムスケールのギターとか弦のゲージ、弦の太さがいろいろあるんですね。それを細いものとかにしてもらえると押さえやすいかもしれないです。よく家で眠っていたみたいなギターを取り出してきて弾いてみたけど指が痛くてやめたみたいに言う人いると思うんですけども、よく聞くんですけども、そういうギターだいたい調整がされてないですし、弦が太かったり錆びてたり、あとネックってこの押さえるんですよ。これが曲がってると押さえるの大変なんですよ。だからちゃんと調整されてるギター、今僕のみたいにだとすごく楽です。ほとんどね力入れてないです。 F の感じももうねすごいすごい、握手するよりも力入れてない。いろいろコツがあるんですけどもね、そこはだんだんと見つけていくしかないと思いますし、またね伝えられたら伝えていければいいなと思いますけれども、ですのでなるべくスケール、この長さがミディアムスケール、ショートスケール、ロングスケールを選ぶと、まあ鍛えられますけどちょっと難しいかもしれないですね。最初女性とか手のね小さい人、難しいかもしれないです。全然抑えれるよって言うんだったらはそれでもいいと思うんですけれども、なるべくね最初は小さい方が抑えやすいかなとは思います。そして弦のゲージも細く、弦もねなんかよく店とかでもし試奏できる方がいましたら持っていただいて、こうやって弦触ってみると、まあね今違いがはねちょっと最初だとわからないと思うんですけども、お店にずっと貼ってあるギターって結構古かったりして押さえにくかったりするんですね。滑りもまず悪かったり、これ弦金属なので、基本は金属なので汗とかでですね結構いろんな方触るじゃないですか。お店のギターとか結構ねベトベトになってることはないんですけども、汗が付着してそのまま放置してると、まあ、大体店の人拭いたりもするんですけども、結構いろんな方いますからね、油症の方とか。結構僕全然ね手からですね汗とか出ないって言ったらおかしいですけども、出にくいタイプで弦が錆びないんですよ。でも知り合いのギタリスト、プロのギタリストの方にも手から結構汗が出る人はよく当然拭いてますし、よく錆びついちゃうのでよく弦変える、この交換のですねスパンも結構短かったりしますよね。そこら辺は体質なので帰ろうって言われてもね帰れないですし、僕なんかは結構全然出ないので結構弦は持つタイプです。でも誰かちょっと汗出る人に貸したりするとギトギトになってきてうっとなったりもねするのはちょっとね内緒でございますけれども、まあいろいろな方いますからね。
そう、最初店に貼ってるギターのこの弦っていうのはすごく弾きにくかったりするので、自分でこうやってね新品に貼り替えたりするととても押さえやすくなったりするので、そこですよね。でもそれ買ってみないと分かんないじゃないかみたいな、ね、何の解決にも今ならないようなことですね、話したところでございますけれども、まあミディアムスケールぐらいがいいんじゃないかなと思います。335はですね、僕の持ってるこの335はちょっと高いです。ちょっと多分 2,30 万なので、最初に買うにはですね勇気がいりますけれども、買えば結構もう一生もんですよね。まあ 2,30 万で一生ものが手に入るならばみたいに考えるのはもう少し多分後の方がいいかな。最初はもうね10万以下のギターでいいので、とりあえず見た目がいいやつ、かっこいいやつ買って、できればそこのお店で調節、少しだけでもね調節してもらえるといいですよね。弦を張り替えてもらったり、なかなかしないかな、そこまでは。もし身近にね、ギター知ってる人とか、まあ、レッスンの教室通うのもね、なかなかいきなり大変ですしね。ただ弦張り替えてもらえるといいですよね、最初の調整としては。買ってそのままの弦は絶対に、まあ張り替えたばかりでね陳列されてそれをすぐ買えばいいんですけど、そんなのわからないですからね。なるべく弦張り替えるともう本当ギターのこのチューニング音程とかは良くなっていくので、まずね購入された際には弦をね必ず変えてください。弦の種類もねいろいろあるんですけども、とりあえず今回エレキギターということで、エレキギター購入されたら弦はですねおそらく500円ぐらいから売ってます。500円っていうのはこの1弦2弦3弦4弦5弦6弦6弦セットでの価格ですね。1セットでの価格が500円から600円ぐらいで売ってます。高い弦になるとギターでですと1500円とか2000円の弦もあるんですけども、最初はね結構切れたりするので、あとチューニングがですね最初買うと失敗して巻きすぎてですね切れちゃうこと結構あると思うんですよ。僕も最初の頃結構ギターの弦切りましたしね、演奏してる最中じゃなくてチューニングでグイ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 巻いてるうちに失敗して切れちゃうことあるので、弦もねなるべく何セットかあるといいですね。やはり消耗品ですね、ここは消耗品です。ですのでギターの弦なるべく買っていただけたら、僕が貼ってるのはコーティング弦と言いまして、コーティングされてるんですね、弦がコーティングされてて長持ちする弦。その代わりデメリットとしては少し価格が高くなります。といっても1500円とか1000円ぐらいからあるかな、コーティング弦。コーティング弦買うと弦交換のこのスパンが長くなるので、より練習の時間にも費やせますしね、僕はおすすめです。でも普段コーティングされてない弦からコーティングされてる弦に変えるとすごく違和感を感じるって方も、プロの方もね結構います。コーティング弦大嫌いだみたいな人すごくねいっぱいいますよ。なので結構ね触ってみたりするしかないんですけれども、使ってみるしか、もしね最初に始められるのであればコーティング弦おすすめです。最初わからないですからね、コーティング弦から入っちゃえば、コーティング弦慣れちゃえば長持ちしますし、弦交換もね少なくて済みますからね。僕はコーティング弦好きですね。まあ、ちょっといろいろアースがね取りづらかったりとか現場での問題もねあったり、デメリットとメリット必ずありますので、でも初心者の方はあまりそこら辺考えずにですね、長持ちするっていうことで、あと弦交換しないでね、あんまりしないで済む、3ヶ月以上は持たせられますよ。普通の弦であれば1ヶ月汗かきの人だったら結構もう3日ぐらいで結構黒くなってきたりしますよ。まあ拭いたりすればいいんですけどね、ギター用のクロスって言ってギターをなんかまあ拭くクロス、布があるんですけども、そちらもまあ購入できれば買ってもらってもいいですし、タオルでもいいし、ティッシュペーパーでもいいし、いけないかな、ティッシュだとちょっとボロボロになっちゃうかな。このギターの弦ってね、こっち巻き弦ってなってて巻いてあるんですよ。これティッシュで拭くとボロボロになりますよ。まあ下にこぼれるぐらいですけど、
だからなんかいらないタオルとかね、雑巾でギター拭くないみたいな、まあなんかいらなくなったようなタオルとか T シャツとかでもいいですしね。って言って僕はそんなにメンテナンスは、朝鮮リペアショップに出すぐらいで自分ではね毎日拭いたりしてません。